はい、皆さんこんにちは、高橋久典です。巨人が逆転優勝へ向け V ローテを再編、9月後半の首位広島との直接対決を見据え、戸郷投手、菅野投手の中4日も解禁なのか、そして鍵を握る先発第6の男は誰だということで、久典さんに、解説いただきたいと思います。最後終盤9月入ってもう残り数試合ですから、まあもうこれね、調子いい人がどんどんぐるぐる回っていかないと、僅差で争ってるわけですから、もうこのね2枚看板がフル回転していかないといけないんじゃないかなというふうに思いますね。まあ、これどういうことかというと、スポーツ報知の YouTube チャンネルで9月の巨人のローテーション表なんですけれども、今久典さんにはご覧いただいてるんですが、9月の20日、21日、そして28日の、まあ、広島との直接対決、ここを見据えて逆算でローテーションを組んでいくと、9月の5日、木曜日ですね、戸郷投手が中4日で先発、そしてさらに菅野投手が9月21日の松田カープ戦に登板するというところを逆算して、9月16日、中日戦ですね、東京ドーム先発して中4日で21日の松田に臨むのではないかという予想なんですが、これいかがでしょう。鋭いとこついてんじゃないかなっていうふうに思うんですね。やっぱキーポイントになるのはやっぱりカープ戦、松田スタジアムであるっていうことだと思うんですね。結構6試合あるのかな、はい、だからこの6試合をやっぱりね、最低でも勝ち越さないといけないわけですから、だからそこに対してはね、もう本当この菅野戸郷、これフル回転でいかないといけないと思うんですよね。中4日無理だよなんて言ってる場合じゃないと思うんですよね。ただやっぱりそれもすごく重要なんですけど、やっぱり取りこぼしのないようにしていかないといけないと思うんですね。菅野、戸郷、この2人もすごく重要ですけど、これ先発任される、この9月の先発任される人はかなり重要なゲームになってくるような気がするんですよね。菅野、戸郷投手がフル回転していくっていうのはもうこれ間違いない。で、阿部監督もね、中4日で行くっていうようなこともおっしゃってると思うので、このローテーションの表みたいのを YouTube チャンネル上でね、やってますけど、もう結構これいいとこついてんじゃないかなというふうに僕は思います。で、多分もうね、杉内コーチ、内海コーチでもう話し合って、多分このローテーション、多分9月のローテーションもう決まってると思うんですよね。松田の9月10日からのね、松田スタジアムでカープ戦、これをまあ誰がもう行くのかっていうのも多分決めてるでしょうから、最後の最後の方も決まってて、それを逆算しながらこういうふうにローテーションを組もうっていうのは多分決めてるはずだと思うので、中4だろうが中5だろうがもう関係ないと思いますよ。松田でのカープ戦というのはジャイアンツ今年は相性が悪いんですけれども、まあ、そんな中でもカープには相性の、まあ、いい方のグルヒン投手です。それから先発の2枚看板の菅野投手、戸郷投手を持ってきているというような予想なんですけれども、相性とか考えるとこれは妥当なんでしょうか。いや、もう妥当だと思いますね。まあそこにグリフィンがねの状態、まあ相性がいいって言っても状態ももちろんあると思うので、カープ戦に投げさせることができるような状態であれば、もちろんこの菅野、グリフィン、戸郷投手、まあこのね3人が投げるのは間違いないでしょうから、ローテーション的には十分可能なローテーションなんじゃないかなというふうに思いますね、はい。あとはその中4日というところで体の負担考えると、ベテランの菅野投手、これ大丈夫なんでしょうか。いや、大丈夫じゃないですか。大丈夫じゃないですかっていうのもあれですけど、大丈夫ですね。もうここまで来て、最後の最後に来て13勝2敗かなんかですよね、13勝してるピッチャーをフル回転させないっていうのはチーム的にもどうなんだっていう風になってくると思うので、菅野投手はもうね、これもう最後の終盤もう歯食いしばって投げていくしかないですよね。まあもちろんね、それで怪我になってしまうリスクもあると思うんですけど、でも十分それできるねピッチャーだと思いますし、それをやんないとやっぱりダメですね。そして先ほどこの中4日の話ですとか、その9月のローテーションの話、投手へは実際にどのぐらいのタイミングで久典さん、伝えるっていうことになるんでしょうか。もう言ってるはずですよ、9月正念場だと、ね、で菅野投手と戸郷投手、これはもう間違いなく今、ね、2枚でしっかり勝ち星を稼いでいてもらわないといけないっていうふうに なってますよね。だそれ考えたらもう間違いなくもうこの状態ではもう言ってますよね、中4日で行くぞとか。でもこうやって報道でね、もう阿部監督が言ってるわけですから、もうその前にはもう中4日で行くよっていうのは言ってるはずです。はい、それぐらいね、中でローテーションのこともいろいろ考えて練って練ってね、多分、杉内コーチと内海コーチが多分監督に挙げているはずなので、
だそれをね元に阿部監督も多分話し合ってこのローテーションでいこうっていうのは多分なされてると思うんですよね、話し合いがね。その戸郷投手、菅野投手にはもう必ず伝えてるはずです、はい、戸郷投手が前回登板が8月31日阪神戦だったんですけれども、これ菅野さん実体験からというか投手としてはどのくらい前にこの中4日で行くぞ、間を縮めるぞっていうことを伝えられるのがいいんでしょうか。どのタイミングでも大丈夫だと思うんですよね。投げて次の、ね、タイミングで中4日で行くぞって言われればそれでそれをね、しっかり調整するでしょうし、だからその前に言われてれば言われてでね、まあ、もう腹はくくってるでしょうし、だからそこはもう、ね、先発ピッチャーもそこで投げろって言われたとこに対してはもう準備をそれだけするだけですから、いつ言われようが多分関係ないと思うんですよね。だからこの9月誰もが分かってるわけですよね、ジャイアンツにとって重要なこの1ヶ月だっていうのは多分明らかに分かってるわけなんで、その中のやっぱりローテーションピッチャーってかなりね重要だっていう割合を占めるわけですから、こういう風なイメージで行くよっていうのは多分もう本人たちももう分かってて、はい、そんなのもうやるよ、全然できますよっていうような感覚でいるんじゃないかなというふうに思います。いてくれないとやっぱり困りますけどね。それぐらいやっぱりこの9月は重要だ、ね、周囲争いしてる中での重要なポイントになる月なんじゃないかなというふうに思いますけどね、はい。またこのスポーツウォッチの YouTube では第6の先発として左のメンデス投手もしくは高橋礼投手を候補に挙げていますが、久保さんの ご意見はいかがですか。まあその時の状況、左バッター調子いい人がいるのに、まあ、右のアンダースローのね高橋礼投手を出すのかっていうところもあると思うので、そこはもうちょっと様子見ながらって感じになるんじゃないですかね。メンデスが行くのか、それとも高橋投手が行くのか、頭でね、また違うピッチャーが行くのかっていうのはね、それはもう多分その時の状況、誰っていう固定はしないんじゃないかなというふうに僕思いますけどね。逆にしちゃうとね、ピッチャー自体もプレッシャーになったりする可能性もあると思うので、誰がその時の状況によって変えていけばいいんじゃないかなというふうに思いますけどね。固定する必要ないんじゃないかな、6番目はね。だってなんつったって菅野投手と戸郷投手が中4日で回ってくれるから、それを頭に入れて、多分ローテーション組むってなると、じゃあ この時はこのピッチャーにしよう、この時はじゃあ左のメンデスにしようとかっていうふうになるんじゃないかなというふうに思いますけどね、うん。具体的にメンデス投手、高橋礼投手の名前が挙がりましたが、他に名前を挙げるとしたら久野さん誰になりますか。他だとマタギ投手、横川投手でしょ、あと誰、右で言ったら堀田健信、まあそうですね、この3人か。まあちょっとね、このプレッシャーのかかるところでこのね若い選手たちをポッと使えるような状況であればね、これは使っていくでしょうけど、でもやっぱりメンデス、高橋投手、この辺がやっぱりね、いてくれた方が安心感はあるんじゃないかなっていうふうに思いますけどね。やっぱ若手だとね、投げてみないとどうなるかわからないっていうような状況もあると思うので、その2人、右左でね、どっちかってなった時にはその2人になるんじゃないかなと思いますけどね。でもわかんないですよ、ファームですごく状態がいいとか、そういう風になった時、まあ、気持ちもね乗ってるとかってなった時にはポンとね使って勢いを一気にこうね持ってくるっていう、その試合がね例えば勝ったりとかしたら勢いがバーンと一気に乗ってくるっていう可能性もあると思うので、そこはもうねチームのコーチ監督の判断じゃないかなというふうに思いますけどね。さあ勝負の9月です。巨人逆転優勝へ投手のキーマン挙げるとしたら久野さん誰になりますか。いやもうこれは菅野投手ですよ。こんだけやっぱりね勝ち星が今伸びてきて、このベテランがねやっぱりまたこうやって中4日で回るとチームがやっぱり一気にこうね盛り上がるでしょうし、それでね勝っていった時にはもうこれはもう多分優勝を間違いないと思いますよ。だからそのね菅野投手のやっぱり存在感だとか、ね、チームに与える影響力っていうのはこれはもう多大なるもんだと思うので、それに対してね戸郷投手もやっぱりそのまま2人でついていっていくような感じになればもう多分間違いなくジャイアンツ優勝ですよ、はい、はい。ということですね、最終盤9月、まあこれね重要な戦いになるローテーションのねお話しさせていただきましたけど、まあ菅野とこの2人がね、しっかり中4日で回ったりカープ戦に多分投げるでしょうから、そのカープ戦に、ね、しっかり自分の投球をして勝ち星を、ね、ジャイアンツに勝ちが来るような投球ができればね、
まあ優勝間違いないと思うんでね、ぜひ期待をしていただきたいなというふうに思います。はい、ということで本日はこれまでです。どうも。